はい、じゃあ服部先生、服部先生の問題です。めちゃくちゃ言いたいことがあるけど、この人多分この1週間5キロ5キロは痩せてないと思うけど、5キロ痩せたらだって42キロですよ。ジョギングやれそう。僕の半分やれそう。あ、そうなの。はい。もうユニチューブで打ちすぎて、こう動画見るとその時の自分どういう射程で打ってたか分かる。あ、これはすごい便利なことで、でもよくいつも髪の毛意識ってか分かんなくなる。ビークリーを前戻ってきた。ここで髪の毛切ったんだなって分かる。じゃあ、いいっすか。そうそうそう。どうですか、押し手の押し手の作り方、服部流押し手の作り方について。いや、押し手の作り方に関してはもうここ3年ぐらいずっと迷ってて、もともと返さないと腕に当たるので返して入れてたんですね。でめちゃくちゃ肩を落として入れてたんですけど、もう肩って落としすぎると相対的に引き手の肘が上がってくるんですよ。そうなってくるんで、もうあんまり引き手の肘を下げるために肩をあまり落としすぎないようにしようというのをやったら、今度逆に肘が返しが戻ってきちゃって、でこっちを抑えようとするともうどっちゃだなっていう感じになるんで、でここ半年ぐらい、インドアシーズン前ぐらいからやってたのが、肩を落とさずにもう肘だけで返して引きながら詰まっていくのに合わせて、もうそのままこっちでまっすぐ抜いてしまおうっていう。なるほどね。もともとこっちにこう背中側にすっごいこう引き手の肘が回ってしまう方だったんですけど、もうここの肘の内側だけ締めて、もう体の厚みの範囲内でこうここだけで済ませようっていうのを今やる。回転運動っていうのはだからこう後ろにポンって引いて、こうなってしまうので、リリースが、はい、もうずっと癖なんですけど、これを抑えるために大学の時とかはもう練習量はあったから、もうここをもう押さえて、もう下に押さえて押さえて、こっちがどんだけ後ろに行ってもここが変わらないようにやってたんですけど、ちょっとそれも限界かなという気がしているので、返せる途中で、まあ、正直一番立てた時はもう押して100の意識で、実際には100じゃないけど押して100の意識で、もう落とした肩をさらにこう落とす方下ろすみたいな、そう、こういう感じで落としてました。今はもう引き手60、押して40みたいな感じ。結構押していく伸びてるのが目に見えて分かるんで。目に見えて分かるってことはできてないよね。いやいやいや押してすごい意識してるんだなって。いや今迷いつつ、まあこうしていこうっていうのを試している途中です。もうそんなに練習めちゃくちゃできるわけじゃないから、あんまり試しすぎても試してるだけで終わっちゃうので、もう一回これでいこうと思ってやってるっていう感じです。これは研究材料なんだけど、なんか切り方ってちょっとさ、ビーツってさ、こうちょっとここ軸に後ろに反るのが楽なの、こういう射程の人が俺らは軸ここにあるから、多分押し手の肩押せないんだよね。あ、だから我々は多分どんなにやっても7、3が限界じゃない。ここからこう通る軸ってことですか。あ、そうだね。ハトの場合は若干後ろぐらい、若干後ろのここもまっすぐな線ぐらい、ぐらいで立って押し手の肩若干余裕を持たせながらひねってくって持っていくと。じゃあちょっと55よりは少しだけ押し手の方に体重っていうか重心がある。そう、あ、押し手じゃない、引き手の方に重心があるって感じ。手元からそうです。手元から。いやいいよな。それだってサルですか。まあまあサルです。1年生の時は結構悩んでます。ずっと悩んでて、で返した方がいいって、もう大体のアーチェリーの教本には押しては返すべきだったから。ここだけで返すと結局戻ってきちゃうんですよ。ここで引いてる時こうやって戻ってきたのが、あ、肩も入れなきゃダメだって、こういう打ち方になって、でこういう感じになってっていうのが当たってないですね。あ、でも武藤君同じタイプでそれで当ててるから、やっぱり今
答えは外れではないんだ、うん、やろうとしてたことは間違ってなかったのかもしれないけど、けどあのそれにそれを定着させるだけの、まあ、練習量とか、そういう話をしてると多分、また言われる、僕は何タイプですかっていう質問がめちゃくちゃ来て、自己診断を投げタイプの8割ぐらい。いやだからね、マジこれだけは言いたいんだけど、 A タイプ 5% ぐらいしかいないから、本当に日本人 の、 あの A タイプって 5% から 10% しかいなくて、バーモシャンパジションがあるだけで金子レッキング見たことないよ。今サルデで悩んでる1年生とかの、うん、もう目指すべき正解の一つな気がしますよ。いや、うん、そう思う。よくね、この、まあ、俺のコメントからすると、服部の借金見るとマジで背中使えてないで、そうするとなんか、いや背中使った方がいいよって言ってくる人いるんだけど、我々前からしたら服部のタイプは背中絶対使えないから、背中使ったらただバグるだけ。こう押して返そう、返して入れようと思ってた時は、ウンソクのあのリリースが理解できなくて、うん、ここでこういう、こう、うん、もう体の幅だけで、しかも上に抜けてるように見えるのが、うん、あれ、今はなんかシュッとしてるけど、ウンソク学生の時とかはもう本当にもう手パーでこうだったから、うん、あれがなんでああなるのか分かんなくて、でも今やろうとしてることをやってる過程で分かってきた。あ、いやだってさ、俺本当に逆に信者じゃないけど、ポスタンスリルのこと知る前は本当に射形謎謎ばっかりだった。だって押しのかさと返せば戻ってくるし、だって引き手の肘で引きつければさ、なんか体どんどん後ろに来るし、押しの後ろに来るから結果延期ない。そうそう。なかったんだったら俺らはなんか反るわけよ。だから弓こっちに傾くの。はい、ってなるとさ、もうコーチが注意したい三事項を俺らは射形として持ってるんだけど、それはすごく苦しかったんだけど。それを俺は分かって、あ、こうやってできない子もいるんだなっていうことが分かってよかったなって思います。はい、動画、トップ選手の動画とかを見て勉強、特にコーチがいないような高校とか、うん、トップ選手の動画を見て勉強するしかないような人たちで、あ、この射程かっこいい、こうしようってなった時に合う合わないがあるっていうのを分かったほしい。それは分かった方がいい。なんかたくさんやっぱ射程ってあるじゃないですか、今のトップ選手の中で、うん、もう一個決めてそれに突き進むのはあまり良くないかなって思います。やりたい射程とやれる射程は違う。そうカメラの向こうへ逃げが泣いてる。いや、でも本当ね、2年に実は申し訳なさすぎて言えないいいことがあるんだけど、これ2年 B2 かと思ってたのに2年 B1 なんだよ。一緒に生活するようになってから2年が B1 だってことに気づいたの。下手すぎて分からない。いや、機械があるじゃないですか、まだ。いや、まあ、違うよね。機械あるんだけど。B1 だったらデュエナスできる。クリスピンできる。クリスピン。あれだ、俺、クリスピンデュエナスの仕方、ちょっと分かんないんだよな。あ、もう本当にこっからもうグーンって持ってきて、そのままパーン。へぇー。ねじってはないですよね。もう押しても、リリースのスピード出てる。リリースのスピード出てるとか違う気がするけど、あとで見てみよう。ああ、ちょっと出てるのかな。だからね、二兵は、なんで俺分かんないのだったかっていうと、二兵何も教えられてないから、こうやって持ってきてるな。こうやって持ってくる人を B2 のまさにあれだから、体ひねりながら、こうさっさってるときにこういう、ひねりって思ったんだけど、この間二兵に、ね、これ蹴ろうとしてみてるって言ったら、シンプルにこうやって蹴ろうとしてみて。やべ、誤信したって思ったんだけど、まあいいやと思って。多分あのスタンスがもうこうだったから、そう分かんなかったんだよね。ただ多分外から持ってこないともう体の軸がないから、うん、多分支えられなかったんだよね。そうなんだよ。あとね、体がこう動いてたんだよ。あの動かしてたんだね、無理やり。去年だんだん上手くなってきて、まっすぐ立たせるようにしたらやっぱまっすぐ引くようになったから、B1 なんか知らんかったんだよね。ちゃんと大改造説じゃないわ、あの企画でやりましょう。そういうこともあるのでね。全然俺ぐらい見てても見間違えるぐらい気をつけてください。ということでございます。ついにクリッカーの切り方編に行きたいんですけど、クリッカーの切り方編ちょっとやっちゃったけど、結果の切り方編に行きました。